これをいるわけですね。これくらい。熱い、手が熱い、熱い。革の手袋とかした方がいいかもしれない。じゃあ頑張ってください。やべえ、おいちゃん事件やらかしました。ああ、せっかくあかん、空になっちゃったじゃん。